はい、こんにちは、カツ丼です。ね、トマトね、これね、まあ、生えてきてんだよね。脇芽って言うんだけど、脇からね、いろいろこう芽が出てくる脇芽をね、こうちょっとこれをね、取って、これからね、伸びていこうとする、こう、脇芽からね、こう、根っこが生えてくるんだよね。で、こっちはもう10日ぐらい前にちょっとね、抜いた別の脇芽なんだけど、これちょっと毎日毎日この水を取り替えてね。やったら根っこね、こういうふうに根っこ生えてくるんですね。すごいですね。いやー面白いですね。生命の神秘ね、この生きようとしてるというかね、これをね、土に刺してやると根っこが生えていって、普通にトマトの苗として、また、成長していって、一つのね、大きなトマトの株に、だから無限にね、栽培できるっていうね、まあ気温がね、暖かければね、こうやってトマトのね、こう、まあ脇芽、こうちょっと、根っこ生えて嬉しいですね。はい、石ころちょっと集めてね、こう、そこに石敷いて、で、一週間ぐらいね、ちょっと日光に当たったら、ちょっとリサイクルの土ね、少しでもね、害虫の被害をちょっとね、害虫の発生を抑えたくてね、で、100均でね、腐葉土買ってきたんで、ちょっとね、こうそういう土の質をね、取り戻すためのね、ちょっと混ぜて、ね、肥料だけじゃなくて、こういう、有機成分というかね、こう腐葉土、堆肥っていうんだけどね、堆肥。肥料だけじゃなくて堆肥も必要だから、うん。土の質を良くするのが堆肥。実際ね、栄養成分になるのが肥料ね。うん。人間で言うとなんだべな、こう、肥料っていうのは、なんつうかな、こう、三大栄養素とか、タンパク質とか、糖質とかね、まあ、その脂質とかそういう、うん、ビタミンとかそういうのが、人間で言うと肥料って感じで、なんだろう、堆肥は、なんだろうな、愛情とか、うん、自己肯定感とか、親から受け入れてもらえることとか、温かい家庭環境とか、うん、そういう、親からの愛とかさ、そういうのが、なんか堆肥。栄養をさ、取ってもさ、親からの愛情とかさ、そういうのが、心の栄養がなかったらさ、人間はよく育たないでしょ？うん。むしろその堆肥、愛情とかさ、愛情が土台になって、その上にね、なんかこうね、いろいろ形成されていくからさ。うん。やっぱその堆肥がね、やっぱね、土台っていうかね、大事になってる。その上に、肥料成分とかね、それが成り立っていくっていう、そういう、なんかイメージを持ってますね、僕はね。うん。人間と同じだよ、多分な。堆肥っていうのは愛情なんじゃないの？うん。そんな感じのイメージをちょっと最近ビジョンが降ってきてます。そういよ。で、でこれも同じくね、100均のね、油かすっていう肥料ね、有機質肥料。で、視聴者さんからね、前ね、いただいた牛糞堆肥ね。牛糞堆肥もね、こう、土の質を良くするからね。という感じで。よいしょ。よっ、できた。うん？なんだ？あ、なんだ、交尾してんのか。ごめんごめん。ちょっかいですよ、ごめん。悪かった。はい、ちょっとじゃあ植え付けようかな。一本だけにしとくか。インテリアバーグ100均のね、こうちょっと乾燥防止ね。まあトマトはね、乾燥を好む植物らしいけど、まあでもね、まあちょっと最低限ね。温室栽培はちょっと勝手が違うからね。冬は乾燥するし。今日たっぷりやりました。で、こっちはね、イタリアンパセリちょっとね、生えてたんで、ちょっとこれも植えました。冬収穫できるかな。トマトとイタリアンパセリね。で、こっちには何やろうかなってちょっと思ったけど、ちょっといろいろね、まあ温室栽培ね、なかなか難しいですけど、ちょっとこう挑戦してみようかなと思ってますよ。
はい、実はね、ちょっとね、視聴者のですね、狩猟者トーマスさんからですね、鹿肉を送っていただきました。これがセロースなんですけど、あと、もも肉もね、ちょっと送っていただいて、もも肉はちょっと今まだ冷凍してるんですけど、一回ちょっとセロースだけね、ちょっと冷蔵解凍して、一日冷蔵庫に入れてたんですけど、ちょっとまだこう凍ってるんですけど、ね、うわ、すごいですね、鹿肉。ちょっと僕ね、こう初めてなんで、ちょっとね、はい、ちょっといただいてね、ちょっとステーキにさせていただこうと思って、ありがとうございます。ちょっとまだ凍ってるんですけど、少し、こう、って、牛肉に比べて低カロリーででも栄養価はね高いらしいですね。いやーすごい。うわーすごいですね。狩猟をねされてる方ですね。いや狩猟まあねそういう形の自給自足っていうねあれもあるんですけど、すごいですね。うわー赤身すご。わあこうね取ったばかりのねこうねあの新鮮なね肉ですね。こう冷凍で送っていただきました。ありがとうございます。はい、肉がちょっとね、もうちょっとね、解凍してる間に少しね、紹介させていただきます。はい、狩猟者トーマスさんからですね、鹿の肉とですね、あと、ちょっといろいろ、狩猟に関してのちょっと本もね、送っていただきました。ありがとうございます。あと、その銃のね、なんか使った後の、その弾のね、こう、くからのね、弾の、こう、もういただきました。なんか、すごいですね。本物、ドーンって、ですね、狩猟ね。狩猟でね、獲物をね、こう、はい、銃で買って、活動してるね、狩猟者トーマスさんからね、ちょっとツイッターの、ね、旧ツイッター X の方でね、ちょっと DM でね、連絡前からいただいてまして、はい、それでちょっと今回ね、送っていただきました。ありがとうございます。脂質は牛肉の6分の1、カロリー半分、鉄分2倍、すごいですね。鹿肉ってそんなに、すごいんですね。まあ野生の鹿ってね、やっぱりこう、まあ運動してるから、やっぱり特に、やっぱジビエ、栄養がやっぱ高いんですかね。やっぱジビエ肉ってね、やっぱエネルギーに詰まってる、生命力に溢れてるのかな。ジビエの肉も初めてだし、鹿肉も初めてですね。ちょっと今早くね、こう、ちょっとステーキで食べたいなって感じなんですけどね。狩猟者トーマスさんね、ありがとうございます。ちょっとね、お肉いただいてね、あれ、今日はね、ちょっと肩ロースいただきますんでね、ステーキでいただきます。ちょっと今から焼きますね。はい、まずちょっと野菜をね、ちょっと炒めてました。小さじ2ぐらいのちょっと油をまぶして、塩をちょっと全体にね、振りかけて、鹿肉も投入。いいっすね。鹿肉はね、なんかとにかく弱火でじっくりっていうね、聞いたことがあるんでね。はい、焼けました。弱火でじっくり焼きましたね。ちょっと、やってみます。美味しそう。はい、狩猟者トーマスさんから送っていただいたジビエの鹿肉ステーキです。おいただきます。おいしい。あ、すげえなんかね、筋肉って感じしますね。筋肉って感じで、これ、肩の肉、うん、肩か、うん。あ、山の中を駆け回ってた味がしますね。筋肉って感じがします、本当にすげえ。もうギューって詰まってる赤身の肉。こんなね、ギューというなんかこう赤身の肉、なんか久しぶりに食べたというか、うん、なかなか、うん、うん。うん、血抜きがね、顔完璧にね、していただいたというね、ことでね、まあ、全然臭みとかないですし、本当になんかこう食べやすくてね、あー肉だなって感じしますね。塩で結構ね、下味つけたんだけどね、若干ちょっと味薄めだから醤油でちょっとつけて、刺身みたいな感じ。うん。おい。なんかいかにも力尽きそうですね。おぉ。はぁ、ごちそうさまでした。いやぁ、非常に美味しかったです。なんか肉がついくって、なんかこう、体力ついたような感じがします。ごちそうさまでした。鹿肉、人生で初めて鹿肉いただきました。で、手紙もいただいてるので、ちょっと読ませていただきます。カツオンチャンネル様へ、はじめまして、こんにちは。カツオンさんのファンのものです。いろいろなことに挑戦する姿や、恵まれない環境でも諦めない姿勢を尊敬しています。
今回何かカツ丼さんにプレゼントできないかと考え、鹿肉をお送りすることにいたしました。というのも僕自身が狩猟をやっていて、ジビエ料理が得意なので、同じような自炊を行う、カツ丼さんならきっとお気に召すのではないかと思いました。鹿肉は牛肉よりも栄養が豊富で低カロリーなので健康にもいいですし、山や森に入って狩猟は自身と向き合うこともできます。狩猟は自然が大好きで自身と向き合うことの多いカツ丼さんにはうってつけの趣味です。畑や野菜を栽培するという自給自足も素晴らしいですが、そういう意味では狩猟は究極の自給自足と言えます。もしカツ丼さんが狩猟の今後を、狩猟を今後行いたい時に参考になるともいいカツで、かつてと読んでいた本に猟銃所持の際に使ったテキストをお送りします。一読して、狩猟に興味を読みが湧いたら力になりたいと思います。ありがとうございます。これからも YouTuber として頑張ってください。狩猟者トーマスですね。さんといただきました。メッセージありがとうございます。いや、本当にね、力がつきました。この熱いのね、YouTuber 活動の熱いの活力になりました。まあ、野生のね、動物をね、こう、飼ってね、こう、食べるっていうのは結構一時期ちょっと憧れた時もあるんですけどね。今ちょっとなかなかちょっと少し、まあ、実際にそういう世界に入るっていうのは、ちょっとまあ、まあ、いろいろね、まあ、ちょっと忙しくて現実的にじゃないっていう、まあ、イメージはあるんですけど、でもね、まあ、やっぱり、いや、まあ、やっぱり、自分で飼って解体してね、死肉して食べるっていうその達成感とかね、喜びとか自然とのね、なんかこう共存とか、そういう、やっぱなんかすごく魅力的なね、分野だと思います。なんか、絶対なんか視聴者のみんなから反対されそうだけど、銃持つなって、お前銃持つなってなんか言われそうな感じですけど、まあでも、じゃあ、ありがとうございます。頑張ります。ちょっとね、いろいろ興味深い世界ですね。ありがとうございます。今回ね、人生で初めてジビエ肉食べられてね、本当にね、嬉しかったです。ということでね、ありがとうございました。これね、応援ありがとうございます。頑張ります。